どうもお疲れ様です。それでは本日の定例記者会見は総合政策部、そして観光スポーツ文化部、で北総合支所から3件となります。1件目は住みっこ町コラボ事業、下関市のスタンプ、スマホでスタンプラリーの開催についてでございます。開催期間は11月1日から来年1月の31日まで。参加方法は市内の11箇所ラリースポットに設けられました2次元バーコードリーダー、バーコードをスマホで読み取りまして、デジタルスタンプを入手します。そしてスタンプを3つ集めるとオリジナルトートバッグが当たる抽選に応募ができるというものとなります。またスタンプラリーの開催に合わせまして、オリジナルの巾着袋ですね、こちら可愛いですね、もらえるトヨタホタルの里ミュージアムでの化石発掘体験イベントであったり、オリジナル手ぬぐいタオルがもらえるスタンプラリーイベントを開催いたします。昨年度に引き続きまして、住みっこ暮らしとコラボレーションをし、豊田町にある、アジア最大の化石層などあまり知られていない地域資源にもスポットを当てるなどして、交流人口の拡大であったり、子どもたちのシビックプライドの醸成を図ってまいりますので、市内外から多くの皆様に参加をしていただきたいと考えております。続きまして2件目、東北地域リノベーションまちづくり事業、リノベーターズサミット in 東北の開催についてでございます。開催日は11月16日、今年竣工100年を迎えます東北歴史民俗資料館大正館を舞台にですね、東北地域の次の100年未来へと続く、事業創生、競争の場としまして、リノベーションまちづくりに関わる市内外の人材や企業等が集い、現在の取り組みや今後の展望、夢や希望を全国に発信をする事業競争イベントを開催をいたします。イベント内容は午前午後の2部構成となっておりまして、午前の第1部は大正館に関わる方々によります大正館100年の歩みと今後についての基調講演等々となっております。午後からはリノベーションまちづくりに関わる方々によるトークセッションとなっております。私も出席をする予定となっております。出席登壇ですね、はい。リノベーターズサミットの開催に合わせまして、大正館の前のある前の広場でマルシェの開催したりですね、翌17日はこの100年、記念ジャズライブを開催する予定となっております。持続可能な街と社会を目指しまして、公民が連携しながら一歩ずつ歩みを進めるイノベーション実践者の皆さんと中山間地域の未来について共に考える場となりますように、多くの皆様方に市内外から参加をしていただきたいと考えております。この件については以上です。はい、続きまして最後、第4回3つの日本一福クジラアンコウ祭り、クジラアン祭りの開催についてでございます。下関が誇る3つの日本一食材福クジラアンコウを堪能できる食のイベントを恒例となってまいったんではないでしょうか。昨年に引き続きまして11月の2日海峡マラソンの前日ですね、から、2月の20日、20日までの3ヶ月間開催をいたします。本イベントには市内1円で、福クジラアンコウの料理やお土産だけではなくて、昨年から河原そば、今年はとんちゃん鍋を取り扱う140を超える店舗が参加することが決まっておりまして、竹崎公園に巨大イルミネーションも設置されますし、期間中はですね、下関の夜がさらに賑わいを増すものと大いに期待をしたいと考えております。なお本日は、今日はですね、実行委員会委員長であります富永さんからですね、後ほどしっかりと説明をいただきたいと思っております。はい、本日の記者会見は以上3点となります。順番に説明をお聞きしたいと思います。